スカチン YouTube。 まずは、アクセサリーの電源から取りたいと思います。こちらの工具の方を使って、被覆、皮の方を剥いていきます。もし切れても切れたで、別にそれはそれでいいんで、切れてしまったらつなげればいいと。別にもう使ってないんでつなげる必要はないですね。おそらくライトのサイズはコンマ5ぐらいですかね。多分コンマ5、切れてしまっても別につなげればいい話なんでね、ちょっとつなげやすいようにこの辺から純正をねもう外してしまってるんで、必要ないといえば必要ないんですよ。これを切断してつなげてもいいんですけど、一応残しとこうかなと。このようにはい出ましたね。こうすると電線が出てまいります。で、一応マイナス、プラスやっていきたいと思いますけど、これもつなげた方がいいんですね。ちょっと危険ですので、1本ずついきましょうかね。こちらマイナスですね。ではハーネスの方はもうほぼまとめてありますんで、ここで切ってしまおうかな。これでいいでしょう。別に長くする必要もないので、後で来ないか。こっちで作業しやすいように少し長めにしとくか。これぐらいにしとくか。こちらの方を剥いていただいてと、どっちがプラスだったかな。でねじっていただいてまとめたら、マイナスが今白線が入ってる方ですね。だから今剥いたやつがマイナスなのでこちらに結びます。ねじつけていきますね。こうやってねじねじとね、折り返して、ここは折り返してテーピング。これ僕のやり方なんでね、正式にやるとしたらこんなやり方しないと思います。多分そこでハンダ付けの方をしますね。よいしょ。別にこれは車内なんで特にそんなに防水性も必要ないので、よし。で次はプラス、これですね、黄色の線、黄色緑が入ってるやつですね。こちらを向いてプラスを取ります。で引っ張る。これグッとして引っ張る。これ出ますね。はい、これプラスなんで、気をつけてくださいね。今多分電源流れてないと思いますよ。さっき電圧測った時ゼロでしたんで。でプラスを巻きつけると。次はイルミネーションですね。イルミネーションはこちらの青い2本の、どちらかですね。どちらかっていうと言い方おかしいですね。どちらもイルミネーションなんですけど、プラスとマイナスですね。12V が流れておりました。ということで、電圧の方を測っていきたいと思います。まずここで測ったら、0V になるんですね。これでプラスとマイナスだと思います。だからこっちの真ん中がプラスだと思います。今0なんでライトつけます。ライトつけました。はい、上がりましたね。これでちょっとお見せできないのがあれなんですけど、このようにして測っております。でライトつけてライト消して、で電圧測ると0ということで、イルミネーションのプラスはこちらです。真ん中のですね。
こちらがイルミネーションのプラス側になります。最初言った通りですね。こちらからイルミネーションの電源を取ります。硬いな、イルミネーション。細いよな、これ。結構軽くて。よいしょ。よいしょ。よっしゃ、こんな焼いてれば。よいしょ。で、イルミネーションは、これで言うとオレンジですね。オレンジまとめてあるんですけど、一回ちょっとほどいて、これに巻きつけていきます。一緒にね、もうちょっと巻いた方がいいな。なるべく長く巻きつけた方がいいです。取りにくいんでね、それは。取れるようなあれもわかんないですけどね。まあいつでも純正に戻せるっちゃ戻せるんですけど、戻すことないですね、多分。もうないでしょ。こんな取り方しないで、切ってもらってもいいと思います、そのまま。はい。ここまでできましたら、一度、全ハーネスの方をつけて電源を入れてみたいと思います。はい、それでは電源を入れてみたいと思います。つきましたね。ライトをつけます。ライトをつけます。あ、そういうこと。今センサーがついていないので全部点滅した状態ですね。なるほど。メーター類はとりあえずはこれあと組み上げれば OK なんで、次はセンサーですね。油温、水温、油圧のセンサーを取り付けるために、ケーブルの方を引っ張っていきます。まずボンネットの方からですね。油温と、水温の方は、オイル、油温と油圧の方ですね。油温と油圧はここら辺にあるオイルの、フィルターのあたりから取り出しますので、とりあえずこの辺りまでケーブルが来てればいいと。それから水温に関してはこの辺りですね。ここかこの辺りの水温、もうすでに1個水温計入ってるんですけど、別でもう1本つけますんでね。多分この辺り切断、この辺かな、この辺を切断して、どっかとオイル、もうこれ取ってもいいんですけどね、こんな意味のないんでね、どうにかしますわ。どっから水温取ろうかな、マジで。一番水温が悩んでるんですね。ここに1本で向こうに2本なんで、これ、本日2芯のケーブル、2芯ですね。2芯のケーブルを、使っていますので、オイルの、油圧と、油温はこちらの2本で1本で、取ります。で水温だけは1本なんですけど、一応2本だから計2本ですね。2本をこちらから、1本で、2芯1本をこちらからと、こちらから計2本を、車内へ引き込んでいきます。引き込み口の方ですけど、以前ね、電源バッテリーの方を後ろに移設した時の穴を使います。右のフロントのこの辺りですね、運転席側のこの辺りに、車内に入る穴の方がありますので、どこだったかな、ここから1回あれですね、タイヤハウスですね、タイヤハウス抜けて、タイヤハウスのここからですね、この辺に来るとヒューズボックスがありますので、
こちらから入りたいと思います。では引っ張っていきます。ケーブルを、引き込む前に、2本とも同じケーブルなんで印をつけておきます。どちらが、オイル、どちらかが水はい、車内の方まで、ケーブルが入ってきましたので、では、取り付けの方行きたいと思います。ウォーターテンプル、こちらの線の入った一応黒白のこちらのケーブル使おうかな。水の方はね2本引いてあるんで、どちらも使えるんでね、こちらの黒と白が入っている方を使いたいと思います。皮を剥いていただいたらねじと、でウォーターテンプル、もう水の温度なんで、こちらにあらかじめこの緑の製図ですね、あらかじめ水の温度とかいろいろ印の方をつけておきましたので、こちらとこちらをつなげればいいと。ただそれだけとなっております。まあつなげ方ちょっと雑なんですけど、つないでいただいて、ここをテープで留めると。これで水温のラインがフロントまであたりまで来ました。はい、ということで、もうこちらの車内側の配線は終わりました。これで、ここらの方は閉まっていきます。あとは車外の配線と、組なんですかね、センサー部の取り付けとなっていきます。またセンサー部はね、つけるとこが今ないんですよ。つけるとこを作らないとつけれないので、また後々の動画でなると思います。とりあえずは、ゲージをつけると、純正 ER34 スカイラインの純正の3連メーターのところに、外品のメーターをつけるというところで、今回は終わりたいと思います。本日もご視聴ありがとうございます。ということで、一度つけてみますね。スイッチオン。で、ライトをオン。わからない。とりあえずセンサー部がついてないんでね、全部点滅状態です。以上です。スカチンでした。それでは皆さん、また見てねー。